今日は嬉しいことがあったのでビデオを撮ります。最近ずっとこの子が通院しててすごく元気がなくって、ご飯もいつものように食べてはいけなかったので食事制限とかいろいろあって大変だったんですけど、毎日熱が出てたし、もう私はこの子が心配で生きた心地がしなくて、元気になってくれるかなと思ってずっと最近悩んで落ち込んでいたんですけど、今日からご飯普通に食べていいよって獣医さんからも言われてるので元気になってくれてすっごく嬉しくって、今日はこの子の快気祝いみたいな感じで、この子が元気になってくれた記念でビデオを撮ります。ねえりーちゃん、元気になったね。あと最近の嬉しいことっていうとこちらです。ヤーマンドライヤーがずーっと使ってた、もう5年ぐらい使ってたドライヤーが壊れてしまって、新しくこれをプレゼントで買っていただいたんですね。で、新しく使い始めたんですけど、めちゃくちゃいいので、このビデオを見てくださってる方に紹介したいと思います。私はずっと同じドライヤーを使い続けていたので、まずびっくりしたのがサイズがすごくコンパクトで、デザインがその分スタイリッシュになったんですね。で、まずそれにびっくりしたことと、このドライヤーがスイッチを入れると遠赤外線がつくダブルイオンが出るんですね。通常モードはだいたい60度ぐらいで、他のドライヤーに比べると熱が低いので水分量が保たれてパサつきが抑えられるんですね。夜これでドライヤーして翌日の夜になっても髪の毛が綺麗にまとまってるんですね。で、すごくふわっとしててしっとりしてるっていう仕上がりで、効果を1日目で実感したんですけども、今これドライヤーなんですけど、付属品でこれがついてるんですよ。これを取り付けると音違いますよね。これ何に使うかっていうと、側頭部とかスカルプマッサージできるんですよ。これは髪の毛洗って濡れてる時にスカルプマッサージすると地肌から乾くっていうのと、スカルプケアもできて2つ同時にケアできるんですよね。みーちゃんどうした？暑いよね。気持ちいいね。暑いからね。これすごく気に入ったのでみんなに伝えたいと思いました。